どうもショピです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。今日は引っ越しに向けて今あるものをどんどん手放していこうっていうことをちょっとシェアする動画です。早速買いましたね。でですね、ここに映ってるもの何かっていうと、ちょっと企業さんからいただいたものになります。皆さんのおかげでありがたいことに企業さんからもお話をいただけるようになってきているんですけども、で唯一その引っ越しに向けていいアイテムだなと思って、でその自分も熱量たっぷりシェアできるなっていうのがあったので、試しにこういただいてみたんですね。なんですけど、これは本当申し訳ないんですけども、お返しさせていただくことになったということですね。なのでちょっと目立つと思うんですけども、気にしないでください。はい、で今回はですね、こちらですね、このベッドを手放していきます。そう、この物件に引っ越してきたのが本当もちょうど2年前ぐらいになるんですけど、その時はまだ引っ越したての時はですね、まだこのヨガマットの上で寝てました。でやっぱり体がパキパキするし、寝つき悪いし、なんか疲れ取れないしっていうので、じゃあもうちょっといいものを買おうと思いまして、で近くのホームセンターに行ったんです。そしたらくるくるに丸まって、もうこれぐらいのコンパクトな状態でディスプレイされているこのマットがあったんです。で僕それ見た時に、うわすげえ超ミニマルじゃんと思って、これだったらもうこの物件の唯一の収納スペースに余裕でしまえると思ってですね、もうこれ買ったんです。で開けたらですね、どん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 膨らんでいって、あれあれあれこんなでかかったっけみたいななりまして、でそのくるくる丸まるような感じでもないんですよ。もうこれビロビロでしっかりと平らな素材になったんですね。なのでああちょっとミスっちゃったかなと思いながらも、まあでもこう寝心地はすごくいいんで、自分でこう頑張ってぐるぐる丸めて唯一の収納スペースにガンってそれやってたんです。でしばらくはそれで満足しました。でその時にはもう部屋にパソコンとちょっとした棚と机とアーロンチェアがあるだけで、もう本当何もなかったんですね。ただなんて言うんでしょう、いろんな方からのアドバイスだったり、僕の当時のメンターの話を聞いてですね、世界で一番リラックスできる部屋、帰りたくなる部屋にすることが結果的にその仕事面だったり金運とかですね、なんかいろんなことが良くなるよっていうのを聞きまして、ああそうかと思って、じゃあもうちょっと物を入れようと、その自分が帰りたくなる部屋は何かなっていうのを考えたんです。視覚的にこうリラックスできるような緑のカーテンにしたりですね、あとはやっぱしっかり休むためには睡眠の質も大事だねっていうことで、こうやってベッドを追加したんです。でどうだったかっていうと、家で仕事をする機会が増えました。はい。それまでは、その家にいても、まあ面白くはないので、その外のカフェに行ったりとかして、こう、の窓ってやってたんですけど、やっぱリラックス空間っていうのをこの部屋に作ってからですね、もう仕事は基本的にこっちでやりたいみたいな。ここの方が集中できるしっていうことで増えましたね。そしたらやっぱ貯金も増えましたし、移動する時間っていうのも減ったので、その分を仕事に集中できるようになりましたし、うん、やっぱいいこと多かったです、すごく。なので次の物件にこれを持ってってもいいかなというふうに思ったんです。なんですけど、これはあくまでもこの部屋に最適、この部屋にフィットするようなアイテムを選んだんです。なので次に引っ越す時にはもうこのアイテムはちょっと合わなくなっちゃうかなって、ワクワクしないかなっていうふうに思ったので、これをちょっと手放していきますっていうのと、やっぱりその過去の執着っていうのを手放した状態で新しい物件に引っ越したいので、なのでこれはもうこの家で手放していきます。ただその前回の動画でもシェアした通り、あのゴミに捨てるわけではなくて、ちゃんとその何でしょう、リユースというかリサイクルっていう、そういう流れに持っていこうと思ってます。でこの後ですね、そのエコランドさんっていう業者さんがこれを受け取りに来るんです。もちろんそのお金払って回収してもらうんですけども、まあそのエコランドさんが後で来るので、それまで仕事していきたいと思います。あ、6時から7時ですね。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。失礼します。はい、ということで今日は6時から7時の間に来るそうですね。あと2時間、はい、それまでちょっと家でゆっくり仕事しながら待ちたいと思います。はい、ありがとうございます。よし、来ました来ました。お願いします。はい、どうぞ。あとこう、はい、これでリサイクルリユースに回してもらえるそうです。で、寝るとこなくなっちゃったんですかっていうふうに言われると思うんですけど、このマットレスはですね残しました。これはもう前々日ぐらいに粗大ごみで出して処分してもらおうと思います。なんか引っ越ししてきた当初に戻りましたねっていうのと、なんて言うんでしょう、ベッドがなくなっただけで
めちゃくちゃ引っ越しに関する実感が湧きましたね。あ、もう本当に引っ越しするんだっていう風に実感が湧きました。やっぱそれだけこう巨大なものが出るっていうとすごいですね。なんかすっきりするよりも寂しさはちょっとありますね、若干木の骨組みとコイルスプリングのマットを2点持ってってもらって、かかった金額は 12,960円でした。はい、ということで、あれからですね、ちょっと散歩してご飯食べたりしてきましたおお、やっぱりベッドがないだけで全然違いますね。まあ、ちょっとベッドの下汚いんで、あのほこりかぶってたと思うんで掃除しましょう。おお、結構汚いですね。取れました。で、しばらくはこれを置いてこの上で寝ることにしますと。はい、とまあこんな感じでやってきました。で、大きいやつがボーンってなくなると全然なんか雰囲気変わりますし、で、あとこっちにもですね、こう荷造りのやつが、引っ越しの荷造りが来たので、なんかいよいよ引っ越しが近づいてきたなっていう感じがします。そうですね、まあまだこの物件を出るっていう実感は正直ないんですけど、でも、お、いよいよ引っ越しが近づいてきたなっていう感じですね。で、まあその引っ越しの様子なんかもお届けできればいいななんていうふうに思ってるので、ぜひ楽しみにしておいてくれたら嬉しいです。で、また今後もですね、どんどん手放していって、ね、荷造りもしてっていう、で、その引っ越しの道具は何点でしたみたいな感じでシェアできたらいいななんていうふうに思ってるんで、はい、今後も楽しみにしてくれたら嬉しいです。あと引っ越しに関してこういうところを見たいですとか、こういうところどうなんですかっていうところがあったら、ぜひコメント欄で質問いただければ、それについて回答していこうと思います。はい、言いたいことは伝えたかなというふうに思うんで、今回も動画をご覧いただきありがとうございました。